つけて言ったら、ルツバやねん。絶対コシアやろ見るからに。お前アニメの短編見たことあんのか。めちゃくちゃコシアやんけ。知らんし。その歌なんやねんこれ。流行ってるやつでしょ今。人間以外でコシだって伝えなきゃ。知らん。勝手に言ってくれ。猫舌な人間以外はそんなことないやろ別に。そうなんかな。そうなんかな。あったかい熱帯魚ってどうなんの。熱帯魚ってあったかいお湯。ほんまにそうなんかな。人間以外。人間も猫舌おるだろ。俺猫舌やば。俺は忘れんな。だからおすすめしたいの食べたいね。小餅やりいか美味しい。何この歌今 TikTok 入ってるんですよね。この歌もいいけど。岩中小アップルパイさすが予告クリームパン聞いてみてください。僕の曲なので。では。